いきたいと思います。よろしくお願いします。今日もたくさんの方が見に来てくれて本当に嬉しいです。ありがとうございます。それでは70億にただ一つの奇跡っていう曲から歌っていきたいなと思います。やっぱり思ってしまうね。どうして顔見て好きだよと言いたいだけなのにデートの約束なんてもうどうでもいいから私の方を連れて笑ってよバカだなって言い返してよ70億にただ一つの奇跡みたいな愛しい人もしも遠く離れメッセージも届かないそんな日でも二人で結んだ心と心をつなぎ合う人が呼吸を繰り返し途切れないと信じてるからさよならはまだ言わないよ元気にしてるかなコンビニで買ったノートにこれ書いたすごく僕のコマはフィギュアで君のはなぜかヘアドムこれで色を足すのよって録を出して自慢げにするくせにカーテンの隙間は少しでも怖い本当君らしいその君らしさにこれからもずっと寄り添っていたい70億にただ一つの奇跡みたいな愛しい人もしも遠く離れメッセージも届かないそんな日でも振り上げたネックレスしてゆらりゆらり舞う花びらと同じ呼吸を繰り返し途切れないと信じてるからさよならをまだ言わないよあなたが止めた交換の音にはさ
もしも遠く離れ